前科三犯第93番しょいき太郎です。本日の話はこんな男もいたんだと、ヤクザの中にもこんな男がいたんだ、あるいはこんな男だからヤクザになってしまった。まあね、いろんな考え方があるかと思いますけど、この話をね聞いて皆さんがどう思うかはそれぞれなんで、一つ考えるきっかけになっていただけるかなというお話です。私がもうこれそうですね、もう大阪時代頭になった頃ですよね。あるところからちょっと揉めてるんで、整理っていうかこっちの元請け、要するに建設関係の現場で揉めているから、ちょっと整理というか入ってくれって言われて、まあじゃあ一人連れてって、まあ機転の利きそうな人間がいたんで一緒に行ったわけですよ。どういうことかって言ったら、家を建てるかなんかのところで、なんて言うんですか、私も詳しいことがわからないけど、造成とかするんですよね。溝をつけたり、土地をなだらかにしてから溝とかをつけるんですけど、そこを頼んだ業者がやれなくて逃げちゃったと、ほっぽらかしていなくなっちゃったとね、いろいろ大変なんでそこを見てきてくれっていうことで見に行ったわけですよ。ね、そのやり直す業者も来て、ね、適当にやり直すことも見たりしてた。それもやっぱり元から最初やったとこからできないから。ね、それ見てて自分なんか分かんないんで、そしたら一緒にいた男、自分と同じぐらいの人間。いやー、これね、ちょっと、会社難しいですよ。これ、どうにもならないですよ、これ。この業者。使えないですよ。いや、なんで分かんの？いやー、これはもうダメです、ダメです。こんなことやったら役所の検査が通りません。こんなやり方の重機の使い方はダメです。上から速攻を入れるのに上から押さえつけてる。こんなんダメです。っていう言い方。え、よく知ってんの？いや、まあちょっと自分。じゃあ、その人間の素性ってあんまり聞いてなかったから、あ、そうなんだ。まあでも、口出すことじゃねえからな。やっぱり、なんのことない。その人たちもできないってやめちゃって。これ、どうすんのって話になっちゃったわけですよ。ねえ、その人間が、ちょっと、頭一緒に現場へ行きましょうって。うん、いいよ、つって。そしたら、機械から材料から全部ほっぽり出して、雨ざらしの状態で、これ片付けないかんわなって、でもどこにも頼めないから、まあ、まあ、しゃあないかっていう感じで言ったら、その人間が、ちょっと汚れますけど、手伝ってもらえますか？ちょっと自分直せる範囲で直すんでって言い出して、え？なんでってできんのって、いや、まあちょっと、これはって言ったら、そのある機械をつけて、速攻とかコンクリートで適当にこの入れてますけど、全部向きと方向があるんですよ。で、全部これやってますけど、これは検査に通りません。このズレは何センチって、わからないですよ。私も一回聞いたことで、お前すげえな、それ。いや、実は自分、こういう土木工事とか道路を作る会社をやってたもんね。あ、そうなんだ。いや、まあ一回片銀になった時に、まあやってた時があるんで、一応市の指定業者までなってそこそこやってたもんで、この検査の通し方は分かりますと、なんとかここはできるとは思いますよって、半日ぐらいかけて直したんです。人力で全部やっていくんですよ。何キロもある。すげえな、お前なんでこんなことができるのっていう話になって、よくよく聞いたら10代は少年ヤクザで少年院刑務所っていう風に長く勤めて、出てきた時に組がなくなってたと。で、親方が処分になって、そのまま宙ぶらりになっちゃって戻るとこもないから片銀になったと。で、片銀になった以上ちゃんとやらなきゃいけないからっていうことで、資格を全部取り直して自分で土木会社を設立したんです。で、10人ぐらいの従業員を雇うまでなって安定してきた。だから、そうなった以上は真面目にやらなきゃいけないと、本当に真面目にやって、まあ、それは儲かった時に、ね、多少それは自分の贅沢もしたし、乗りたい車も買えたし、自分の家も買ったと。一軒家を買ったと、新車も買ったと、そうこうしてる時に、自分の父親なのか、親族か、兄弟かなんかが亡くなった時に、相続の問題が来て、みんな言ったと。その相続放棄だとか、そんなことすれば、親族の負債なんかはしなくていいと。でも、それは違うだろうと。自分はそういう気持ちがあったから、すべてのことを全部家を売り、足らないものは重機を売り、だからもう会社を辞めなきゃいけない。10人いた従業員にもう話をして、全部割り振りのして、付き合いがあるところに行くように再就職も決め、退職金も渡して、ゼロになって自分の親族の負債を、借金と相続税を全部払ったと。だからそういうものが正しい生き方だと思ってたからやったと。そっからなんですよ。結局そうなって、今度は自分が働こうと地元にしたら、もともと社長であったところで、関係先はやっぱ嫌がるし、もう今まで良くしてくれた人はどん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 いなくなるし、もうどうにもならないなっ
っていうところまで追い詰められるところになる。やっぱりどんどん気持ちが荒んでいく。で、一回そうなっちゃうと新しい仕事もない。もうどうにもならなくなって、本当に食うこともない。もうこれ家も明け渡さなきゃいけないっていう時になって、どこに頼ろうかなと思った。やっぱり昔の仲間、ずっと連絡してなかった、まあヤクザですよね、暴力団のとこに行ったら、ああ分かった、それならって言って来いよって言って、寝るところと食事を与えてくれたと。結局そこしかなかった。そこから何年して、まあある程度の地位になって、自分のところに、そのまあ行った先でもいろいろなことがあって、自分のところに合流したと。だからこのぐらいのことはできますよって。じゃあさ、こんだけできるなら今でから言って仕事やってるの全然食えるでしょ。いや、もう今となりゃそれはそうですよと。もう技術もあるし資格もあるし、やろうと思ったらできるけど、自分はここの業界、要するに土木建築のところで失敗したわけじゃないけど、自分からそういう風に身を引いたところでいい風にならなかった。もうそこの業界はいいと。もう自分を拾ってくれたところを、拾ってくれたこの世界で生きていくんだっていうことなんですよね。へえ、そうなんだ、そんな人もいるんだ、思いました。でもそういう人でも生きにくいんだなっていうのが分かったんで、私もなかなか再就職、次の仕事、次の生き方ですよね、目標となるものっていうのが見つけられるのはなかなか難しいんだな。一度本当に失敗じゃないよな。だからこれって本当に難しいなって、簡単にどうとかこうとか言える話じゃないなと、まあ考えさせる問題。それを今こういうね、大変な世の中になって、ふっと彼のことを思い出した。まあどちらの世界でもうまくいってることを願ってやまないというお話でございます。本日のお話は、ああこんなことがありましたよっていうお話なんですが、俺ヤクザにでもなろうかなっていう人がまあ何人かいたんですよね。肩着の人ですよ。仲がいいというか知り合いというか、まあいろいろこの飲みに行ったりっていう関係だったりする人間が、仕事がうまくいかないとかそういうことになった時に、私にそんなに深い気持ちがあってじゃないと思いますよ。いや俺ヤクザでもなろうかな、ただ分かってる自分から言ったら、そのヤクザでもなろうかなって、もうやるんならよそで、じゃあ自分のところに来るんなら今までの感覚の友達はならないですよ。私がそこそこの立場があります。新しく入ったら一番ケツからやり直しなんで、いくらその人の友達だろうが、それなりのスキルがあるなら話は別ですけどね。いきなり幹部になったり、いきなり執行部に入ることはほぼほぼないんですよね。よっぽど何かがあれば、それ分かって言ってるんだろうかなんて思ったりもするんですよね。で、ヤクザでもなろうかっていうか、どこかに、その言葉のどこかにヤクザなんて簡単になれるって思って出るんですよね。で、なんか威張って酒飲んでうわーって言ってれば金が入っていけれるもんだと思っているから、そういう言葉が出るんですよ。ではヤクザになるとはどういうことだと思いますか、皆さん。10代でも20代でも、あ、ヤクザの方になってるなっていう子はいるんです。それは何だと思いますか。生まれ育ちとかそんなんじゃないです。たった一言、懲役に行く覚悟ができているかどうかだけです。もう今の瞬間パクられてもいいと、この世に未練がないよって思った人間の所作が自然ににじみ出てくるんです。その状態でよし、一丁ことあったらもう俺は体かけて刑務所行くんだ、行ってもいいぞっていう人間がお茶を出すのと、掃除をするのと、車を運転するのと、お金をもらって時給いくらでお茶を出したり、お金をもらって掃除してる人とは全くそこの内面から出るものが違うんですよね。そこで掃除してようがお茶汲んでようが、いざとなれば俺はそういうことをするんだぞっていうか、もうこの世の未練はないんだぞという気持ち、気迫が出るから、いわゆるヤクザっぽくなるっていうことなんですよね。もうそれに尽きるんですよ。偉い人たちはそういう若い衆を何人持ったかで、その長のにじみ出るものが出てくる。その人の、その組長会長の雰囲気が出てくる。その人に対してこれだけの人間が、それが一人でもすごいことですよ、二人でも三人でもってなれば、そこにその組織の厚みと迫力が出てくるっていうことですね。これは
何かって言ったら、どんな立派な会社だろうが、上場企業だろうが、本当にそこの社員が、その社長、会長の人に、そういう気持ちになるかって、まずないですよね。給料が2ヶ月止まった時点で皆さん辞めますよね。でも、ヤクザという組織、システムとしては、基本は給料はない。自分でもって上納するという形で、その名前、看板を借りて、しのぎをさせてもらうわけだから、自分が儲けた分の何分の1かだけでも持ってくっていう考え方なんで、それがいいとか悪いとか別ですよ。で、そういう考え方があるから、その雰囲気が出る。で、その雰囲気の中で独特の様式が出てくる。例えばそれが服装にしたってもそうですし、髪型、言葉遣い、姿勢が全てそういう風になっていくっていうことですよね。単純に順法精神がなく、犯罪だけでなりわいをしていきたいという、それが強盗なのか、窃盗なのか、恐喝なのか、詐欺だろうが、だったら別にヤクザにならなくたってできるわけですよ。ヤクザになって犯罪をしなければ、犯罪をしなくて飯が食っていけれるならいいですよ。それが金融業だったり、賭博、博打ごと、みかじめでも。それが、もともとは合法だったものが違法になってきたわけだから、ますます厳しくなってくるっていうことですよね。そもそも仕事をする人を仲介して紹介することをピンハネっていうことは昔からはあったわけだけども、それがいろいろ社会情勢とか人権とかいうことが叫ばれるようになって、やっぱりダメなんだっていうことでそれもなくなる。だからそれを戻せって言ってるわけじゃないですよ。で、結局全部なくなっちゃった最終形態が今なわけで、ね、どうにもなっていかないと。もうおそらくこの文化はなくなるでしょう。もう形が変わっていくと思います。唯一残されていた杯事だとか、日本の伝統文化にのっとった儀式も取り上げられつつある。書状、墨で書く、字を書く、ね、こういう風になりました、ああいう風になりましたって、公に知らせていたものを、それをするなというわけだから、秘密結社みたいになっていっちゃいますよね。本当に名簿もなければ、肩書きもわからないように、隠蔽していくしかないわけで、前段のお話に戻りますけども、こんな状態になって、まあ今ね、それは先ほどヤクザ、俺ヤクザにでもなろうかななんていう言葉は今はないですよ。私がこれ十数年ぐらい前、まだそれでもヤクザが食えた時代、いや俺もここですよ。今現在においてその言葉がなくなった人たち、要するに仕事があぶれ、コミュニティから外れ、ドロップアウトした人たちが唯一残っていくところが、もうそういうものがないとすれば、その人たち、俺もうな、やってられねえよなっていう人たちの行き場はどこなんだろうかなと思うんですよね。絶対数がもうゼロになるわけないんで、そういう気持ちになる、破れかぶれになるっていうような人たちの行き場はどこなんだろうということを思うと、今後のいわゆるアウトローって言われる、反社って言われる人たちの行く末っていうのがちょっと考えたいなっていうふうに思います。まあ私が考えたところでね、どうこうなるわけでもないですけど、結局街の治安だとかそういうことを考えた時に、その決着点っていうのはどこに行くのかは、今後本当に考えていかなければいけないっていうテーマなのかなと思います。